それでいいのかエスパルスみたいな指導者からいいチームになるんですよ、うん、やっぱエスパルスサポーターも最高ですよ。よしかチャンネル。はい、それでは皆さん、アレックスです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやー、久しぶりですね。久しぶりだね。まずさ、アレックスさ、やっぱブラジルにいるじゃん、はい、だから特にエスパルスのサポーターの人たちは、はい、何やってんだろうアレックスさんはってってなりますよね。なるよね、はい、何やってんの。最初は2015年にブラジルにもうギフを終わって、ラモスさんとでブラジル帰ったんですよ、うん、でもうサッカーじゃあやめるっていう気持ちだったんですけど、ブラジルで2年間またやったんですよ。で、その2年間終わって、あ、じゃあもう39歳になって、あ、もうこれ以上はもうやめた方がいいと、もう自分のこう理想的なもうサッカーっていうのはできてなかったし、自分がもっとやりたいけどそういう時点でやめた方がいいと思ったんですよね。あ、納得してなかったんですよ、自分がやってたプレーが。やっぱりそこでプロとしてもう仕事がもう十分、もうおかげさまでね、39歳までできたっていうのはすごいいいことだと思うし、30歳までいかない選手たちもいるし、そういうチャンスがやっぱりこう与えてくれた神様がね、こうやって怪我なく、もう本当に長い人生、自分が好きなサッカーをね、そうやって長く続けたのはもうすごい良かったです。いや、明徳義塾高校からエスパルスに入団して、はいはい、そこからこう開花していったわけですけど、そうですね、エスパルスに対してはどう思う。まずエスパルスに入ってよかったと、うん、なんでかというと、やっぱり1年目2年目を考えると、やっぱりスタイルとしてはエスパルス結構サイド攻撃でのこう突破っていうのがあって、うん、僕が来た時に最初はちょっとこう左サイドバックみたいな、ちょっとこう中盤のショットっていうのだったんですけど、あまり自信がまだなかったし、テレビで、ね、あの G リーグで見てた人ばっかりで、いやここでやれるのかなみたいなっていう不安もあったんですけど、でもやっぱりああやって出場機会が恵まれてきてて、うん、で自信につないで、まあ、自分のいいプレーができたんじゃないかなって思うし、うん、違うチームだったらまたスタイルも変わって、そうやって成長してたのかなってちょっと心配だったんじゃないかなと思うんですよね。なるほどなるほど、はい、それでね、まあ、そこから、まあ、アレックスはこう開花していったわけだけど、うん、今のエスパルス、はい、まあ、平岡さんが、まあ、今シーズン監督に就任して、はい、ここまでのエスパルスとかっていうのはどういうふうに思ってる。僕はブラジルでそこまでチェックそんなにしてないんですけど、うん、でもやっぱりハイライトであったり、得点シーンであったり、視点であったり、そういうのを結構見るじゃないですか。11月の方にまた日本に帰ってきて、うん、まあ、まだエスパルスがちょっとこう連勝、ね、うん、最後は4連勝ぐらい、そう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 だね、連勝続いて、連勝を 続けたので良かったと思うんですけど、あの連勝を続けてあの順位で終わったっていうのは心の中で寂しいなと思いました。ああ、なるほどね。それはどうして？あんな4連勝してやっと J リーグに残ったっていうのは、それでいいのかエスパルスみたいな。ああ、別に僕がいたからってわけじゃないんですけど、やっぱり優勝争えるチームの一つじゃないといけないと思ってるんですよね、うん、エスパルスね、まあ、静岡でいうとね、静学強勝、うん、ああいう、藤枝東、藤枝明星、そういうね、あの 東海大地も入れてない。あ、東海大地もそうですし立花、いや、いっぱいあるんですよ。東海もそうですし立花もそうですし、いっぱいありますある、ね、うん、僕は高知県にいたので、うん、やっぱりそのレベルとしたら、やっぱり静岡での憧れはすごいあったんですよ。あ、そっか、うん、もう静岡のチームに勝つのはすっごい難しいなっていうのもあるし、レベルとしては、まあ、他のところと違うと、うん、まあ、他のところはいいチーム、まあ、2つ3つあったとしても、うん、そうやっていっぱいの高校がそうやって高いレベルで持てるっていうのは多分日本で多分あんまりないと思います。そうだね、うん、はい、例えば静学毎年出るわけでもないし、うん、そのレベルがあるからこそ、まあ、いい選手が育ってそういう J リーグのチームに
いてるんじゃないのかなと思うんで、だから静岡はいいところなんで、やっぱりそのプロもね、ジュビロ、エスパルス、まあ、常に優勝を争える位置にいないといけないと思ってるんですよ。なるほど、ね、自分がちょっと勘違いしてたらあれなんですけど、いやいや、もうでもそうやって考えてます、うん、はい、まあ、今回ジュビロも J1 戻ってきて、はい、でもちろんエスパルスも残留残れて、はい、で特にその、まあ、ダービーマッチがこうありますけれども、うん、まずそのアレックスって言ったらやっぱエスパルスなんで、エスパルスに対して、まあ、今シーズンどう思いますか？一つはやっぱりジュビロ上がったっていうことですごい刺激になると思います、うんうん、お互いがやっぱり J1 でいないといけないチームなんですよ。そうだよね、うん、だからダービーもありますし、うん、これで静岡もまた盛り上がるし、今フロンターレであったり、うん、マリノスとか、神戸とか、うん、まあ、そういうチームにね負けないように、まあ、常にああいう高いレベルでやってほしいなと思います。なるほどね、うん、アレックスがさ今シーズン今ゴールキーパー権田とかさ、はい、まあ、いろんな選手、鈴木唯人って若い選手、うん、今それこそ代表の合宿に行った、はい、うん、若い選手でいうと鳥栖から来た松岡とかボランチとか、はい、まあ、いろんな選手、若い選手からそれからキャプテンの権田までいろいろいるタレントが、竹内もそう、もともとエスパルスもね、はい、どうですか、誰かなんか期待する選手とかなんかそういうのあります？やっぱり権田ちゃんを引っ張ってほしいというのが、権田ね、でその中でやっぱり若い選手いっぱいいるじゃないですか今。いろいろいろ。エスパルスのスタイルをなんかこう誰見ても、うん、あエスパルスこういうサッカーするんだねっていうのを多分僕も今回来て、まあ、2試合見てるんですけど、何をしたいっていうのはあんまり感じなかったんです。試合は勝ったんですけど、あスタイルとしてはあれサイド攻撃なのか前でプレッシャーするのか後ろに引いてカウンターなのか、そういうのちょっと分からなかったです。なるほど、強いのは強いんですけど、うん、多分シーズンを通してスタイルがないとバラバラになっちゃうんですよね、うん、はっきりしないと多分選手の中で統一はしないと思うんですよ。なるほど、いやね、アレックス素晴らしいです。それをまさに俺聞きたかったの。本当ですか、うん、やっぱさアレックスはエスパルスでずっとこれプレーしてきて、はい、でもちろん代表でもバリバリ活躍してやってきたけれども、外から今見てるわけじゃん、はい、エスパルスをものすごいフレッシュじゃん、新鮮じゃん、はい、たまにこう見て、でもそれでアレックスから見るとスタイルがちょっと今のエスパルスはちょっと感じられないと、うん、感じにくいって言った方がいいかな、はい、やっぱり昔だったらもうサイド攻撃なんですよ、うん、誰に打っても、うん、いやエスパルスだったらもうサイド攻撃突破で、うん、まあ、上こうセンタリング上げてみたいな、うん、それそこに飛び込むで中から作ってサイドにみたいなのがあったと思うんですよね。あったね。そういうのになってほしいんですよね。なるほどね。まあ、別に強い弱いじゃなく、うん、まずスタイルから決めて、うん、そのスタイルからで選手を入れてくる、それで勝負していく、まあ、そのサポーターもエスパルスの強みはこれですって言えると思うので、うん、そうね、やっぱりエスパルスはさ攻撃的なサッカーだったもんね昔からね。そうですね、そもそも静岡のサッカーが攻撃的だもんね。そうですね、高校もどれも、うん、ジュニアもね、視点を少なく点を取るっていうのはすごい大事なことなので、うん、だからまずはスタイルじゃないですかね、うん、今さっきさ、攻撃的なところでサイド攻撃って言ってね、うん、まさにアレックスはそこの、大事なところを担ってたけど、うん、アレックスっていうとやっぱりさスピードとあとテクニック、ドリブルっていうところがさ一番こう来るんだけどさ、うん、こういう選手にを育てるといいなっていうのはある？ありますね。ある。何、うん、何をやらないといけないっていうのを指示ばかり出して、うん、あそれを認めるっていうのは育っていってる段階の年齢だと難しいんですよ、うん、そうするともうそういうことしかできなくなるんで、うん、まあ、じゃあ監督はそうやって言われてるからじゃあこうやってしないといけないっていうのじゃなく、うん、もちろん、最初から決めることもこういうことも絶対やらないといけないっていう大事なんですけど、うん、でもその中で試合の中でどれだけ自分のアイデア、キラーパスであったり、うん、もう本当にその、楽しくサッカーやってるっていうのはできるかどうか、うん、そういうのでやっぱサッカー一つのことで試合をこう決めたりとかするので、
どれだけその選手からそれを引き出せるかっていうのはすごい大事ですよね。あ、引き出せるっていうとやっぱりそれは指導者になるの？いい指導者からいいチームになるんですよね。うんうん、まあ今のアレックスの話だと、そのアイデア、はい、選手が大事だ、はい、ということがそのアレックスが考える上で大切なポイントだと。はい、うん、もちろんこうやらないといけないことはもちろんいっぱい伝えます、うん、その中でやっぱり大事なところの最後のところ、うん、まあそこやれ、ああいうふうにやってよって言うんじゃなくて、うん、彼が求められる、彼がトリッキーなことをそこでまた褒める、うん、いやいやいや、もう自信なくすな、もう一回やってくれみたいなっていうのをやれるところまでこう見届けるっていうかね、うん、でそこでやっぱりできたら、あ、これこういうのをやり続けろっていうことがすごい大事だと思うんですよね、うん、まあ、またね、こうやってプロになって、うん、また別だと思うんですけど、うん、やっぱりその中学とか高校とかは、うん、やっぱりそういうのをどんどんアイデアを出さないと、うん、プロになるとね、じゃあこっから出すって言ったらもう遅いので。そうだよね、はい、まあ、とにかく楽しく、うん、とにかく守備でも楽しくやればいいっていうわけなので、うん、なんか攻撃は楽しいけど守備は楽しくないっていうイメージもたまにあるんですよ。でもじゃあどうやってその選手たちに守備も楽しくできるっていうのはやっぱりこう伝えるべきなので、うん、それはこうね、守備頑張れよっていうのじゃなくて、うん、あんたいい選手になるために守備がそうやって整えないと海外行けないよみたいな、うん、じゃあアレックスはエスパルスでプレーした時はそういう思いでやってた。そうですね、あ、やっぱり自分もやっぱ海外行きたいじゃないですか。行きたいね。でやっぱりエスパルスに行った時も、まあ、いろんな監督とやってたんですけど、やっぱり自分で認め、こう求められてたものはやっぱり攻撃もそうだったんですけど、うん、でもやっぱりこうバランスであったり守備であったり、うん、その連携であったり、うん、やっぱり求めてたので、でやっぱり代表に行った時もそれがやっぱ整わないと多分難しかったと思います。そうだよね、バランスが取れなくなるんで。あ、1年目2年目、まあ、MVP 取った年を考えると、そうだよ、そこまでなんかこうバランスを取る選手じゃなかったと思うんですよね、アレックスがね、はい、もっといけいけみたいなテーマだったんだけど、でも途中からでやっぱりそのもっともっとサッカーをこう分かるようになったのかなと思うんですよね、バランスを取るようになって、はい、エスパルスのさ3番、はい、サポーターの、はい、ね、どうですか？あれはもう最高です。最高、はい、俺アレックスとやった時って多分1年だけだったと思うの。そうですね、96年だ。はい、ね、はい、で、あの時に俺ちょうどオリンピックがあって。そうですね、だからそこまでさ一緒にやれなかったと思うの。はいはい、だけど俺あのあと、まあ、ジェフに移籍してでアレックスがこう試合出始めた時に、はい、俺何を思ったと思う？あのエスパのサンバのリズムにもうぴったりな選手なんだよアレックスが。本当っすか？左サイドからキャーンってドリブルでいってさ、なんとかなんとかなってさ、乗ってるような、乗ってこんなになってさでフェイントこんなかけながらさ、はい、抜いていく出ていく、はい、もう大好きだったんです。大好き、はい、まあ今聞いてもね、うん、すごい、あ、こういうリズムはやっぱエスパルスらしいなっていうのもあるし、まあ、それをねそのリズムで試合してるってわけじゃないんですけどでもやっぱ気持ちいいし、うん、ホームっていうか、まあ、アウェイでもね、うん、そういうリズムでやるんで、やっぱエスパルサポーターも最高ですよ。うん、はい、やっぱりあのサンバのリズムに乗りながら攻撃に出ていく、攻撃どんどん仕掛ける、はい、エスパルス乗っていくんですね。乗っていくね、ちゃんとね、はい、それ乗ってほしいよねエスパのね今シーズンもね乗ってほしいっすね。あの期待はねあると思うし、まあ、去年ねちょっと結構こう新しく来た選手とかも結構多かったじゃないですか、うん、多かったね、すごい取ったよ去年。その中で、うん、まあ、結果を出して結果出さなかった選手もいるし、うん、まだ今ちょうどそうだね、チームを作ってる段階だし、そうそうそう、まあ、監督もね去年いい形で終わって、うん、またいい形で始められると思うんですよ、うんうん、はい、まあ、お互いねその周りにいる選手も分かってますし、はい、何をこうね取らないといけないというのは多分自分の中で想像もあると思うし、うん、だからいいスタートができるんじゃないかなと思うんですよ。なるほどね。ただそれを維持できるか
維持その、うん、ずっとその、ね、安定した、うん試合ができるかどうか、うんうん、最初からがすごい大事じゃないですか、うん、いい開幕して、そうだね、2、3試合をこういいスタートして保つことができると思うんですけど、最初からちょっとこう負け出すとね、うん、ええってなるんで、うんうんうん、そこはやっぱり期待したいですね。わ、はい、かりました。チャンネル登録お願いします。